世界総人口の約8割が何らかの特異体質である超人社会となった現在、混乱渦巻く世の中で、かつて誰もが空想し憧れた。でっけえヴィラン、通勤時間帯に能力違法行使及び強盗致傷、まさに邪悪の根源よ。キャニオンカノン、本日デビューと相なりました、マウントレディと申します。手柄が巨大化か。人気も出そうだし、すごい個性でもあるけど。ヒーロー、それは頂上への警備、悪意からの防衛。こらデク、オツ個性どころか無個性のてめえが、なんで俺と同じ土俵に立てるんだ。人は生まれながらに、周りの言うことなんて気にするな。グイッと上見て突き進め。ヴィラン！4サイズの格納。大丈夫、体を乗っ取るだけさ。体が力。もう大丈夫だ少年、私が来た。この世界では時として思いがけないことが起こる。そんな僕の人生はナンバーワンヒーローオールマイトとの運命的な出会いによって一変する。個性がなくてもヒーローはできますか。本格的に将来を考えていく時期だ。相応に現実を見なくては。プロのトップまで言うんだ。分かってたろ、現実さ。分かってたから必死こいてたんじゃないか。ここ、さっきの爆発の。僕のせい。バカ野郎！なんで出た？何してんだ？なんで？どうしよう、どうしよう。こういう時は25ページ。
求める顔してた。しないなんて、プロはいつだって命がけ。
Thank you.